こんにちは。東京から10時間、いや正確には東京じゃなくて横浜からですけれど、10時間かけてやってきました。ここは東海道本線大阪駅です。今午後9時で、あと3時間半で東京まで帰りますが、逆に言えば3時間半あります。梅田、天王寺も行くか、あんま行ってもしょうがないかもしれないけれど、パッと遊んで美味しいものを食べて帰りたいところです。お昼ご飯は沼津でうどんを食べましたが、それだけですからね。なんか JR の広告に梅田より天満やろうみたいなのが書いてあるの見たんですけど、天満ってなんかあるんですかね。お腹減ったんですけど、ちょっと行きたいところがあるからね、食事は後回し。まあ食べるところは困らないでしょ、一晩中何かしらありますよ。大阪駅でなかったら日本終わりですからね。 JR の駅ビルがこれ、向こうが何なのか分かりませんが、ホテルがいっぱいあって、こちらが阪神の梅田、そしてこちらは阪急。 JR 西日本が出す被害届を受理するのはあそこ、曽根崎警察署。大阪駅の立派な大屋根もバッチリ見えます。あの屋根はああいう風にして雨を避けるために作ったらしいんですが、実際に雨漏りがするとかで、結局その下のホームにも屋根を取り付けなければならないようになったんだそうです。あ、これ昔の梅田のところかな。ちょうどね、今そこの上のところを歩いてたら、女性を連れた視聴者の方がおいでになってね、でそれで後ろから話しかけて握手して、写真撮ればよかったな、撮ったっけな、撮ってなかったな、それ撮れますかって言えばよかったな、まあいいや。で、あのこれから何されるんですかって、あの観覧車乗りに行くんですよって言ったら、あーみたいな顔されて、観覧車乗るんですかって。よく考えたら今日クリスマスなんですよね。あのクリスマスっていうのはね、昨日はもうやったんだと思ってましたけど、昨日はクリスマスイブでしたよ。まあ、ちょっとね、本格的に忘れてたんですけど、そんな時に一人で観覧車乗りに行ったら、またなんか変な顔されるかもしれないけど、な別になんかね、今回はそのクリスマスぼっちどうこうって動画を作るんじゃなくて、単純に大阪駅をいつもね、あの夜行列車の一番後ろとかサロンか何屋とか、まあ、視聴者の皆さんわかんないですかね、後ろが見えるような電車に乗っていくと、あの大きなね、赤い観覧車が見えて、それが梅田のシンボルの景色みたいなイメージしてたんで、いつかね乗りたいなと思ってたんですよね。それで今回また大阪駅の一番後ろ立った時に、その赤い観覧車が見えたから、あよし、またじゃあ乗ってみるかと。あのね、なんか念願って意外とね忘れがちなんですよね。だから前からやってみたいと思ってたんだけど、来ると忘れてね、やらないで帰ってしまうっていうのが大体のお決まりのパターンなんですが、今回いよいよそれを叶えようというわけです。で、あと今調べてみました。22時45分までやってるってことだったから、まだ大丈夫ですね。いやー、ほんと梅田も綺麗ですよね。まあ、丸の内も負けないと思うけど、丸の内より私は好きだな。阪急の32番街っていうの、これもほんと綺麗ですよね。いつ見ても素晴らしいと思うわ。大阪の自慢と思ってもらっていいんじゃないですか、府民の皆さんにとって。ほんと底なしに綺麗だもんね。まあ、あの汚いところも大阪って多分いっぱいあると思う。まあ、それはそれでね、あの楽しい魅力の一つだと思うんですけど、乗り方がわからん。これか、あの建物の下に来たな。お、環状線が敷地に周り取り囲むようにして走っております。梅田椅子って書いてあるな、これ梅田って書いてある。確かにもっと遠くから離ってみれば梅田に見えるのかな。ここから見ろって書いてあるけど、あんまり見えないわ。まあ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 見えるか。25分待ちぐらいってことでしたけどね、あそこであの写真も撮るのやってるわけです。あの乗る前に写真撮って、それでなんていうの、あの後で買うみたいなやつあるじゃないですか。あそこで一人で撮るのだけはちょっとさすがに周りにもいっぱいいるからね、みんなもこうニヤニヤして私の方見てて、あの人一人で行くのみたいな感じなんですけど、目立っちゃいましたけど、まあでも別に恥ずかしいことじゃありませんから。あ、なんかもう景色の案内がここに書いてあるな。これはあれか、よくサンライズで映るシーンですよね。大阪城まで見えるんですね。こっちは北側、伊丹空港が見えるのかな。多分梅田の駅が見えるね。梅田ってか JR の大阪駅が見える。こちらが一番見どころでしょうか。お客さんはいっぱいいて結構な行列ですよ。ちなみに券売機のところで、ね、並んでたら後ろの方がまた視聴者の方だったみたいで、あの珍しく女性の方だったんですけど、例によってというか、まあ他の例に漏れずボーイフレンドをお連れだったんですが、あーみたいなこと言ってね、あの握手したりこうニコニコ写真撮ったりしたのは良かったんですけど、その分かんないけど、そのボーイフレンドの人はね、いいんでしょうかね。なんかそのあんまり自分の彼女がそこで全然違うパッと出てきたあの変な有名人とそこで撮ってたら、あんまりいい気分が一般的にしないんじゃないのかなって思うんですけど、まあそれは私の関与することではありませんのでね。これですよ、やっぱすごいな、梅田の駅。いやー、これでタイミングを見計らって
こっから出てくるトワイライトエクスプレスとかの写真撮れば楽しいだろうな。違う、今トワイライトエクスプレスはなくなったんですよね。トワイライトエクスプレス水風になりましたけど、なんか電車来ないかな。何にも来ない。何か来てほしいんですけど、この素晴らしい眺め。ここに JR 大阪駅があって、このヨドバシカメラの裏手には、今度北梅田駅っていう名前になるそうですけどね、別の JR 貨物の駅もありました。梅田貨物駅っていうの。お、電車が来た来た。あれは普通電車かな。ちょっと暗いようですけどね。あ、下からもまた別のが来たわ。あー、いいね。これですよ、梅田って言ったらやっぱ一度見たかった光景だ。周りも見渡してみなきゃね。あ、こんな風に曲がってるんだ。別に椅子の上に立たなきゃここに立っても大丈夫でしょう。そうそう、これでね、向こうへ行く列車の一番後ろのところからいつも観覧車がこう見えるわけですよ。わかりますね。一度乗ってみたいと思ってたんだ。あ、向こうからもなんか電車が来てる。あれは、あれ阪急電車かな。阪急の梅田駅もすごいですね。電車が2本同時に。この辺りはもうここに、これで全部阪急のホームか。阪急のホームの上に駐車場があって、 JR の駅があって、阪神は地下だったような気がするけど、向こうの方面にありますね。見えた見えた、大阪城、あれだ、森の宮の近く。立派なライトアップ。天王寺の方にもらしいものがあるけど、全然違うやつなんですよね。やっぱでもね、大阪城とかだったら、ここのね、あの阪急の一番上の方に行って食事でもすれば、先日中村さんたちとね、あのとんかつごちそうになったりしたんですけど、ここで食事すればいいんですが、もう大阪駅をここからまっすぐに見られるっていうのは、もうこれはね、ここしかありませんから。いや、素晴らしい。クリスマスツリーまで出てるよ。うちのチャンネルでサンライズ号を紹介するとき、毎度おなじみ、特急ホーム11番乗り場が、これか。あー、なるほどね。あんまり上の方から来るともうホームの中は見えなくなっちゃいますね。真下から大阪環状線、もう電車の話ばっかりで悪いか。こっちは、まあ、天満とかの方なわけですけど、天満とか、それから彼方が京橋ですね。やっぱ京橋も立派だ。観覧車って一人で乗る人はまあまずいないみたいですね。街を上から見下ろすにはいいやり方だと思うんですけど、視点も若干ですけど変わりますし、なんかこう一人で乗らなかったのだって、ちっちゃい時に連れてってもらったぐらい。なんか大半の観覧車って私一人で乗ってますけどね、そんなになんかこうぼっち観覧車みたいなのも、もしかしたらね、一人で観覧車に乗るなんて寂しいみたいなのあるのかもしれないけど、乗る場所十分あるし、おお、ちょっと危ない危ない危ない、ドアは開いちゃわないと思いますけどね。乗る価値は十分あるでしょう。あ、そういえば前にあれだな、あの西武園遊園地であの安西さんと一緒に乗ったことあった。お、また阪急電車が来たけど、阪急電車また一緒に来るんだな。すごいね、本当に。電車の本数いくらあっても足りないんじゃないの。向こうの彼方に伊丹空港があるはずですけど、ちょっと分かりませんね、私には。次の観覧車との差がね、随分小さくなってきて、多分もうそろそろ一番トップなんだろうな。まだ向こうの方が高いみたいだけど、ちょっとなんか悪いな。あ、向こうはスマートフォンに写真撮ってんのか。あ、大丈夫だね。いや、あのここで一人で立ってね、ビデオカメラ回してるやつがいたら、隣の観覧車とか気が散るかもしれないけど、でも声は向こうには聞こえませんからね。ここら辺で一番上だ。おお。やっぱその一番上の一瞬だけはね、両サイドともにかなりよく見渡せますんで。あと大阪って言ったらこれですよね、この水のやつ。これが何なのか分かんないんですけど、よく時刻と気温を表示してくれるんですよ、代金。ああ、そうか、今からあの人たちは金沢に行くのかな。サンダーバードですよ。大変だね。でも綺麗な車体。まあ私なんかね、今日東京から普通列車で来てこれから東京に行くんで、実はね、私の方が大変なんですけど。いやー、やっぱ乗ってよかったな、これ。あ、と言ってる間に一番上は過ぎたようですね。まあどうでもいい話です。さて、実はですね、今日の分の動画はまだ投稿してなくてなんかすごいみっともない話というか、そんな物粋なことあるかと思うかもしれないけど、ちょっとここで多分片道は1周15分で行ってたから、片道で7分あるはずなんですよね。めっちゃ落ちちゃったけど、だからちょっとここでパソコン開いて動画のアップロードしないとなと思ったけど、もう9時38分か。それ自体も結構観覧車って綺麗ですね。なんか大阪駅っていうと赤のイメージがありますけど、それはもう間違いなくこれの影響ですよ。
し、世の中にはね、5分でもグランクラスとか乗る人がいるみたいですから、観覧車も普通車だけじゃダメじゃない、ちょっとグリーン車ぐらいつけといた方がいいかもしれないですよ。1周15分もかかるんですからね。ちょ見てください、これね、ちょっと鉄道の話ばっかり申し訳ないんだけど、あのゴンドラ定員14名かなと思ったら、これ4名なんですが、ナンバー1なんですよ、これね、トップナンバー。わかります、あの鉄道車両が好きな人ってあの番号を気にするんですね。で、車両のシリアルナンバー、製造番号みたいなのが好きなんですけど、この観覧車ね、ナンバー1なんですよ。で、ナンバー1っていうのは鉄道マニアの間で喜ばれるんですよ。いやー、いいものに乗ることができました。あの写真撮るやつさっき言及したじゃないですか、乗る前にね、あの一人で撮ってどうこうでっていうの、あれよく考えたら売ってるんですよね、買えるじゃないかと思って、で買ったんですよ。これちょっとね、さすがに面白すぎると思うんですけど、なかなかいい笑顔で写ってるしね。日付左下に12月の25日です。別になんかこの動画はそのクリポッチどうこうっていうのをさっき言いましたよね、まあ、別になんかそれを意識して作ったつもりはなかったんですけど、やっぱりクリスマスに遊びに行くとそうなるらしいわ。もうちょっとよく見ときますか。多分本当は2人で一緒に乗るとかそういうやつだから、あの分けるように2枚あるんでしょうけど、こう私のこれだと控えになってますからね。上に何か電車が来てるらしいですね、この明かりだけで分かります。大阪まで来たんだから串カツでも食べて帰りましょうつっても、まあ、 あの東京でも食べられるんですけど、それ言ったらね、大阪でだってもんじゃ焼き食べられるだろうし、どこ行ったって一緒ってのはそうなんですけどね、便利な世の中になったことを単純に喜びたいものです。用事があって緑の窓口に行ったんですけど、そしたらね、私の1個前の順番の人がどねしよう、どねしようみたいな感じでね、すんごい困っててね、どねしようって言ったかな、どうしようだったかな、もう忘れましたけど、で、まあ、若い男女の人でしたけどね、あの男女ってあの両性持ってるわけじゃなくて1人ずつだったわけですが、これすごい困ってるなと思ったから、じゃあ私もね、まあここまで困ってるんだったら助けてあげるかと思って、あのすいません、私もね、あのいきなりで申し訳ないけど、鉄道の子だったら大体わかりますんで、なんかお手伝いしましょうかみたいな言ったらですね、あの桑名まで行きたいんですけどと言われましたね、行きたいんですけど、まあ、どうでもいいですね、あの下手な関西弁のモノマネしてもしょうがないんですけど、あの桑名までね、あのいくらかかるかを知りたいと。え、桑名新幹線で行かれるんですか。そう、新幹線で行って乗り換えてって言ってます。新幹線で名古屋まで行ったら多分5、6000円じゃ効かないと思いますよって言ったらですね、いや、あのそれよりも近鉄で行かれた方がいいですよって、ね、私も言いたかったんですけど、またそれがね、あのついついこう大阪に来てるもんだからね、あのありも必要もない変な気の使い方をしてね、なんか近鉄って言っちゃった、近鉄で行かれた方がいいですよ、その部分だけ関西にイントネーション余してもしょうがないんですけど、で、まあ、ともかく、それで行ったらどれぐらい安くなるんですかって言われて、ちょっと調べてみましょう。調べたらね、近鉄で桑名まで行ったら3700円、新幹線とそれから近鉄を乗り換えて行ったら6400円。あ、もうこれはね、近鉄にいなさいって言って、そのまんまね、近鉄の切符もうその場でね、あの私が近鉄の切符の買い方まで案内してあげたんですけど、あのネット予約のやり方まで全部そこで面倒見てあげてね、歩く緑の丸口を呼んでください。で、今10時15分ですけど、まだサンライズ港の出発まで2時間15分あります。どこがいいかな、いや、あのね、ただ串カツを食べようと思ってるだけなんですけど、梅田にも絶対そういうのがいっぱいあるはずなんだけど、私あんまり梅田ってよくわかんないんですよね。あの阪急の32番街とかそんぐらいしか行ったことないから、まあ新今宮によく連れてもらってるんで、新今宮だったら、うん、私もわかる、新今宮にしましょう。混んでてやだな、絶対混んでるよな、こんな。さて着いた新今宮、結局ね、電車は普通に座れましたね。やっぱ環状線ってそんなにめちゃくちゃ混まないんだな。新今宮って言ったら私はこのイメージなんですけどね、アパート大隅、権利保証なし、日払いか、いやーこれぞという感じ、別に悪い意味ではありません。それから通天閣ですよね、どちらか分かんなくなるし、もうおしまいかよって感じですけど、ちゃんとね、横にカタカナ漢字か漢字で書いてありまして、通天閣という風に読めます。漢字とカタカナさえも分からなくなりつつあるようです。
もうちょっと大阪に詳しくなりたいんだよな。今まであまりにも来なさすぎましたからね。アベノハルカスとかもようやくこの間行きました。今日はね、中村さんたちには連絡はしてないんですよ。もう来て一瞬で帰っちゃうしね、どこで何をするか全く分かんなかったから、まあ、声かけたらね、多分普通に何も気にせず来てくださるとは思うんですけど、なんかこっちもちょっと呼びづらいような気がしてね。また大阪には頻繁に来るでしょうから。こういうこと書いて商品掲示法に違反しないようなところはなかなかないですからね。これ多分本人もそうは思ってないんじゃないかなと思うんですけど、大阪で一番安い店だってこういうの書いても平気なんだから。いや、平気って悪い意味で言ってるんじゃないですよ、いい意味で言ってるんですよ。なんかすごい観光客、素人バリバリみたいな感じですけどね。でもまあここへ来ときは間違いないようです。24時間営業だったんだね、ここ。知らなかった。そりゃいいわ、何も心配いりません。あとはサンライズの出発の時間だけ確認をすればよろしい。今10時40分ですから、あと1時間50分で出るんだな。30分前に出れば間に合うんじゃない。ちゃんと確認をしますけどね。思ったが、この店は混んでるな。他に空いてないか。これなんか向こうとこっちの建物は別らしいんですよね。全部横綱なんだけど、この建物とこの建物は一緒だけど店は別なのか。なんかこの辺り横綱ばっかりなんですよね。よくわからないんだよ。クリスマスも関係なく相当忙しいらしく、ウーロン茶はまだ来ないんですが、まあいいわ。串カツあるあるですけどね、これが何なのかわからないという。鮭でした。うまいんだけど、ウーロン茶くれないかな。忙しいからね、しょうがないんだけど、あんまりくれないとコンビニで買ってきちゃうぞって感じですけどね。大体あの新世界、あそこ新世界って言うんですけど、あそこ行った帰りはこのスパワールド、ここはね、あの温浴施設、スーパー銭湯みたいなやつで、なんかいろんな外国のスタイルのね、お風呂とかもあって面白いところらしいんです。私は行ったことないんですが、大体なんかここを通ってね、でこの高架のところへ来て、右へ曲がって新岩宮に戻るというのがいつものルートになってるような気がします。あら、なんだこれ、雨か。いや、雨なんか降ってないはずだけどな。この水は一体、水濡れてますけど、どっから来たんだろう。おかしいな。あと多分9分後ぐらいの環状線に乗らないと間に合わない。まあ御堂筋がまだあるか。動物園前へ来て、でもどこにあるのか分かんないな。環状線よりは御堂筋線で行った方が梅田までは早いはずなんですけど、でもなんかなんだかんだそんな変わんないですよね。あ、動物前駅ってこれか。動物前駅で動物園前ね。 JR は新間宮駅なんですけど、大阪市営地下鉄の御堂筋線は動物園前駅というのです。いかんいかん、こっち渡っちゃいけなかったな。あそこ横断歩道ないんで、こういうの嫌ですよね、ほんと。これ渡ってこう行こうと思ったらないんですよ。じゃあ無事に戻れそうですし、動画はここまでとさせていただきましょう。それから東京まで帰ります。ご視聴ありがとうございました。